ほいよほほいよということで、今日ブラックロッド海賊団は検見川浜突堤に来ました。随分と暖かくなって検見川浜、カタクチイワシがめちゃめちゃいっぱい釣れるということで、昨日もねブラックロッド海賊団のメンバーが釣りに行ったんですけど、途中めちゃくちゃ大嵐になっちゃって、それでも60匹ぐらいなんかね朝のうちに釣ったということなんで、今日は朝間詰めで頑張って行ってみたいと思います。今朝の5時ぐらいですね。じゃあ行ってみたいと思います。レッツゴー。